皆さんこんにちは、リーナと申します。今回は TWICE の More&More のジヒョちゃん風メイクをしてみました。最後までご視聴いただけると嬉しいです。早速始めていきます。カラーコーンは今回紫っぽいカラーコーンを着用しています。まずは下地カラーです。キスのマットシフォン UV ホワイトニングベース N の01番を使用しました。毛穴の気になるところを中心にのせていきます。次にコンシーラーでほくろやニキビ跡を消していきます。ジヒョちゃんは健康的な肌色のイメージなので明るいコンシーラーは今回使っていません。ファンデーションはカバー系でセミマットに仕上がるファンデーションを使用しました。パウダーは今回髪色がピンクなので合わせてピンク系のパウダーを使用しています。次にシェーディングです。シェーディングは今回いつものブラシではなくて平たいブラシを使用しました。ジヒョちゃんは結構鼻筋が太めでしっかりとしているので広い範囲に影が入りすぎて鼻筋が細くなってしまわないようにこのように平たいブラシで今回は影を入れていきました。小さいブラシに変えてジヒョちゃんの特徴的な陣中を再現していきます。鼻先の付け根が一番濃くなるようにしてそのまま鼻下に逆三角形に影を入れていきます。うさぎのような鼻をイメージしてもらうと分かりやすいかなと思います。こんな感じです。唇をぷくっと見せたいので唇の下に横に影を入れていきます。次にジヒョちゃんの丸いほっぺたを再現していきたいのでこのように笑った時にできる下の部分に影を入れていきます。普通はこんなところにシェーディングしないと思うんですけど後でチークを入れると馴染むので大丈夫です。シェーディングブラシで薄い2色を混ぜて取って頬の影をぼかしていきます。そのままフェイスラインのシェーディングも軽くしていきます。こんな感じです。次にハイライトを入れていきます。付属のブラシを横にした状態で鼻筋に入れて小鼻にも少しハイライトを入れます。そのまま軽くおでこと目頭横から斜め下に向かってのハイライトはいつもより下に向かって先ほどの頬が丸く見えるような感じで入れていきます。そのまま C ゾーン唇の上、顎にもハイライトをのせていきます。チークはコーラルっぽいオレンジカラーを使用していきます。これをブラシに取って頬に丸く広い範囲に入れていきます。ニコッとした状態で入れると入れやすいです。こんな感じです。次に眉毛を仕上げていきます。今回はペンシルは使用せずにパウダーで仕上げていこうと思います。ジヒョちゃんは眉頭の距離は近めで眉頭が下にクイッと下がっているので意識して描いていきます。またジヒョちゃんは二重幅が広いので勝手に目と眉の距離が近いかなと思ってたんですけど意外とそんなことなくて結構距離が広めだったのでそれも意識して描いていきます。スクリューブラシで軽くぼかしていきます。次に眉毛と髪の色を統一させたいのでこちらのアイシャドウを使ってピンク味を足していきます。眉マスカラは明るいアッシュ系の色を使って地眉の色を抑えていきます。この後もう一度ピンクのアイシャドウを重ねて塗るとさらにピンク味が出て統一感が出ると思います。アイメイクに入っていきます。こちらのくすみピンクのカラーを目元全体にのせていきます。ジヒョちゃんは丸目かなと思うので縦幅を強調するようにアイシャドウをのせていきます。下まぶたにも広い範囲にしっかりとのせていきます。こんな感じです。ブレンディングブラシで少しぼかしていきます。次に眉毛で使った濃いくすみピンクを先ほどより小さいブラシに取って目頭側に入れていきます。二重を作った後だとアイシャドウの調節がしにくいのでまた先ほどの薄い方のくすみピンクを全体的に濃いめにのせておきます。次に二重にしていきます。ジヒョちゃんは右目の方が二重幅が広かったので右目はがっつりめに広げていきます。また今回マットアイシャドウを使用しているので少しテカリが気になるので綿棒でこすってテカリを抑えました。左目は右目よりも少し幅狭めの平行二重を作っていきます。
次にペンシルアイライナーでまつげの生え際を埋めてラインを引いていきます。目の縦幅を特に強調したいので、黒目の上は太くなるように引いていきます。目尻は垂れ目気味に軽く引いておきます。反対側も同じようにラインを引いていきます。アイシャドウに戻って濃いくすみピンクを目頭側から目尻まで目の際にのせていきます。目尻にもがっつりとこの濃いくすみピンクをのせておきます。目尻をもっと強調させたいので、濃いブラウンをブラシに取って目尻の三角ゾーンを埋めていきます。さらに目尻の高さを目頭と合わせたいので、先ほどのペンシルアイライナーで線を軽く引いていきます。モア&モアのジホちゃんのメイクとは少し異なってしまうんですが、このように濃いめに作ることで、さらにジホちゃんっぽい目元に近づけるかなと思います。ビューラーで上下まつげをカールさせていきます。ジヒョちゃんは目尻が垂れ気味なので、目尻のまつげはそこまで上げなくてもいいかもしれないです。アイシャドウに戻って濃い赤茶をブラシに取って目尻にのせていきます。この時横幅を出すというよりも縦を意識してこれも入れていきます。次にリキッドのアイライナーで先ほどペンシルで描いたラインをなぞるように引いていきます。目尻は長めに垂れ目になるように引いていきます。目頭切開ラインは下向きに引くとジオちゃんっぽい丸い目になるかなと思います。反対の目も同じように仕上げていきます。次にダブルラインを引いていきます。このように目尻のアイラインに寄っていく感じで二重線の長さを足します。目尻に使った赤茶のシャドウで描いた線をぼかしていきます。涙袋の影は濃い茶色で描いていきます。ももちゃん風メイクの時の涙袋の作り方と似ていて、目頭側は幅狭めで黒目下はぷっくりなるように描いていきます。薄いブラウンカラーを重ねてなじませた後に、最初に使ったくすみピンクを全体的に重ねてさらになじませていきます。マスカラ下地を塗っておきます。乾かしている間に少し微調整をしていきます。リップはマットリップを使用しました。ジホちゃんの唇は私よりも横幅が狭くて丸っぽい唇なので、クッションファンデで周りをぼかしていきます。先ほどよりも濃いカラーを唇の内側中心にのせグラデーションにしていきました。マスカラはブラックを使用して黒目上が一番強調されるようにたっぷり塗っていきます。下まつげも軽く塗っていくんですけど、目尻は多めにのせていきます。少しリップがピンクすぎたのでコーラル系の色を重ねていきました。目尻をもう少し強調させたいので、ペンシルライナーで描いた線に薄いライナーを重ねて強調させました。唇の形をペンシルコンシーラーを使って整えていきます。全体を見て少し微調整をしていきます。鼻筋が眉頭から降りるような感じで影を入れるとよりジホちゃんっぽくなるかなと思ったので、こちらも足していきました。セレクトショップの方はぜひ概要欄からチェックお願いいたします。鼻の頭にほくろがあったのでこちらも描いてみました。目元に少し立体感が足りないなと思ったので、明るいピンクカラーを指に取って黒目の上にのせていきます。明るいベージュを眉下に強めに入れて、さらに立体感を出していきました。私はジホちゃんと結構顔立ちが真逆な方だと思うので、少しでも雰囲気が出るように今回ジホちゃんの特徴的な部分は誇張して再現していきました。少し大げさに濃いめのメイクをすることで雰囲気が出るかなと思います。こんな感じで完成です。今回はモア&モアのジホちゃん風メイクをしてみましたが、いかがだったでしょうか。実際のジホちゃんのメイクよりも少し濃い仕上がりにはなってるんですけど、ジホちゃんの特徴や雰囲気がつかめていれば嬉しいです。
高評価とチャンネル登録の方ぜひよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いいたしましょう。